はい、ヨンパチモトブログへようこそ。シングルパパです。今日もご視聴ありがとうございます。今日の動画なんですけどもね、先日、神奈川県にあるね、横須賀という町があるんですけど、そちらのね、施設があるんですが、そちらでとある施設でね、スポーツスターミーティングなるものが開催されるという形でね、知り合いでもあるね、お友達でもある、まあ、バイク仲間のな、ハーレー仲間のケンさんからお誘いがありまして、何人かで行くんでね、もしよかったら新パパも来ませんかっていただきましたんで、参加してきましたね。ですから今回はね、その東京スポーツターミーティング、まあ、第1回目らしいんですけどもね、そちらのイベントと、そしてケンさんのね、声かけた仲間と一緒にね、イベントツーリングっていう形で行ってまいりました。普段新パパはね、他の人と走ったりはね、するケースが非常に少ないんですよ。イベントやってる割にはね、ミッドカフェとか、意外と人はつなげるんだけど、僕自身は忙しくてつながるどころじゃないみたいなね。ですから数少ない友達のケンさんがね、声かけてくれたっていうのは非常に嬉しくて、で他のイベントに行けるっていうのも非常に新鮮でね、楽しい今回動画になってますんでね、ご覧になっていただければと思います。では皆さん、動画の方をご覧になってください。どうぞ。ご視聴ありがとうございます。シングルパパです。今日はですね、見てください。横須賀に来てるんだけど、横須賀のね、ソレイユの丘というね、まあちょっとよくわかってないんだけど、そういう施設があるわけですよ。娯楽施設が。で、その中でですね、なんとイベントがあるっていうから、お知り合いである、ね、ケンジさんからお誘いをいただいて、普段僕ね、こういうイベントね、本当にどうしようもなくても行かないんですけど、今日はやってまいりました。ね、まあ朝ね、一番なんですけど、今の状況がどんな状態になってるかというと、こちらです。ダン。はい、もうね、早速なんですけども、何人かの方がね、もう朝から来てるじゃありませんか。これ素晴らしいで、ね、いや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 、あ、どうぞ、もう勝手に撮影しちゃいますからね。もうこれは申し訳ないです。これすごいね。はい、こちらのね、もうすごいよね、朝からみんなやっぱね、暑いのに関わらず。でこちらのですね、スポーツミーティングの主催である八木さんですね、よろしくお願いします。どうも、今日はありがとうございます。ありがとうございます。よろしくお願いします。 YouTuber、 いやいや、まあもう末端ですので、よろしくお願いします。こんな形でたくさんのね、もう車両が来てるじゃありませんか。これ素晴らしいね、これもね。やばいね、これね。はいはいはい、こんな形でね、今日はスポーツターミーティングなんでね、スポーツター、もちろんね、スポーツター以外でもね、もちろん参加 OK っていう形だみたいなんでね、まあメインとしてスポーツターなんですけどね、まあハーレー好きがね、やってくるイベントという形になっております。いや素晴らしいね、かっこいいじゃありませんかね。揃えると本当気持ちいいよね、それ。あと、これね、もうね、ご存知の方ね、動画にも出てくださった形でね、こう、感じで、もう溜まってる、もう集まってるじゃないですか、皆さんね。このセブンティーツーもかっこいいですね。皆さんね、もう一気に注目してるというか、もう楽しんでるというかね、ハーレーを、そんな形、和田様です。いやいや、和田様です。相変わらずすいません。どうもです。ありがとうございます。誰もいい中行ってないけど、ありがとうございます。いや、素晴らしい。こちらもね、参加者の一斉がね、やってまいりました。これかっこいいね。いや、こんなような形でね、皆さんね、続々と来てるじゃありませんか。まあね、今日どんなイベントになるかね、ちょっとね、レポートしていきたいと思いますんで、楽しんでいただければと思います。すごいね。これは素晴らしい施設だ。いろいろあってね。なんか、あれもすごいね。なんか、ちょっと怖いんだね。あれね、アトラクションじゃないけど。なんかほら、こんなのもあったりとか。なんかいろいろ。すごい施設だな。施設自体は無料なんだね、駐車場入って。まあそれぞれなんかアトラクションのお金かかりそうもないな、公園だからな。ちょっとわかんないですけど、でもいいよね。なんかいろいろあります。ちょっと奥まで行く勇気ないんだけどね、疲れちゃうから。
いいとこです。もうこの奥はねずっと海なんですよね、素晴らしい。すごくね、盛り上がるイベントだったんではないでしょうか。今ね皆さんで、ね、集合写真をね撮っていただいて、ここで、ね、あと巡回さんという形になりましたね。八木さんとかではすごくね素晴らしいね人格者なんでね、すごく面白いし、うん、なんかねなんかすごくねなんか参加して、あ、よかったなっていう。またね第2回、今回ね第1回目だったっていう形なので、第2回第3回とね続くと思うんで、応援していきたいなと思います。八木さん今日はお疲れ様でした。はいね、それではですね、無事に東京スポーツタワーミーティングね、終了いたしまして、ここからですね何名か、まあ、何か帰られちゃったんですけどもね、横須賀にあるですねボートマーケットという施設があるんだけど、こうなんか雑貨とかを販売したりとか、あとはこういろんなね横須賀名物とかそういうもののなんかこうフードコートみたいなのがあるということで、じゃあ皆さんでね海岸線をね通りつつそちらに行ってみようかって形でね、気持ちいいね本当ツーリングになりましたね。その後ねツーリングバーっとねこう海沿いはいいんだけど暑かったな、まあ、そんな後ね横須賀にあるボートマーケットさんね、ちょっとお邪魔して私もね食べてきました。まあ、その模様ねこの後すぐ出てくるんですけどね、ちょっとご覧になってみてください。ここ何でしたっけ、横須賀ポートなんたら、あ、来ました、はいはい、これ上がっとこ三崎マグロ、上がっとこさんの上がっとこ言えてないの、上がっとこさんの白身魚ですね、海鮮の、行っちゃいましょう。まあ、ちなみにねこちらのね白身魚なんだけどね、あのなかなかほら海鮮というのだとマグロ選びがちだけど、普段マグロとか食べちゃうんで今回白身魚ね食べてみたんだけど、ごまだれ風味でねすごくまた美味しかった。あ、さっぱりしてたね。やっぱ年を重ねてるせいかね、マグロだとちょっと脂っこいじゃない、でまあ暑かったしさ、ですからこれがねすごくね白身魚さっぱりして淡白でねすごい良かったです。で普段飲まないんだけどねコーラかなんかで、ね、流し込んじゃってね最高にね美味しかったですね。はいはいはいね、ほら美味しそうでしょ、ね、はい。ではですね、こちらの横須賀ポートマーケットで巡回さんとなりますね。今回はね、友達であるケンさんのねお誘いでね、そのスポンサーミーティングにね参加してきました。あの僕はこれね人に誘われてイベント行くのって実は初めてなんですよ。なかなかね知り合いがいるようでいない男なんで、このように誘っていただけると非常に嬉しく思うんでね、本当ありがたいです。ね、皆さんもなんかツーリングする際だね声かけていただければと思いますんでね、本当、あー、ほらケンさんいますよ。ケンさん今日ありがとうございます。本当にね、またぜひぜひ皆さんも今日本当一日ありがとうございました。本当に混ぜていただいてまたよろしくお願いします。そんな形で今日も失礼します。シングルパパでした。ではどうも、ありがとうございます。